はい、こんにちは、三年食太郎です。三宅智子です。はい、明けましておめでとうございます。ありがとうございます。今回ちょっと三宅さんにお誘いいただいて、シェアザブの野倉さんというお店に来てるんですけど、こちらの山口料理がいただけるお店だそうでして、下関の郷土料理の河原そばのデカ盛りをね、今回作っていただけるということなので、私まだ食べたことないんで、ちょっとどんなのが来るのかすごい楽しみです。消えない湯気ずっと熱々、結構めっちゃ熱々じゃないですか。はい、ってことでやってきました。1人3キロぐらいでしたっけ。2つなのですごいボリューム感、ボリュームすごい、ね、早速熱々のうちに食べていきたいと思います。いただきます。いや、めちゃめちゃすごいね、熱そう。どっちから食べるの。しよう、麺から。確かに緑っぽい麺、確かに緑ね、茶そばかと思ってました。そば粉が入ってないから、そば粉アレルギーの方でも食べます。めっちゃいいですよね。おいしい。ちょっと焼いた部分がカリカリしてて、鉄板焼きみたいな。うん、美味しい。これ柔らかい。これ何でしたっけ。お茶、山口のおの茶、おの茶、濃いめのやつ。あ、抹茶みたい、すごい美味しい。濃いですね、健康的な青汁みたいな。結構お蕎麦苦手な人でも食べれるやつ。うん、蕎麦粉を使ってない蕎麦初めて。うん、美味しい、美味しい。麺すごいもちもち。ほんとそばって、うん、ザルそばぐらいしか食べない。うん、そばは冷たいのって感じなんだけど、温かいの美味しいよね。つゆをつけて食べるから伸びたりしないのいいですよね。うん、うん、美味しい。しかも今日雪だったから暖かくてめっちゃいいです。つゆ、ね、もなんかちょっと甘めな、ちょっと濃いめ、濃いめな優しい味ですね。うん、うん、トッピングが独特。通常メニューはこれの小さい版って感じですか。そう、河原のメニューは載ってるけど、スーパーマグこれはちなみに何人前になります。麺10玉ずつ。あ、10人前なんだ。1人10人前ずつってことですね。10玉、20玉。え、持ってないですか。結構とんでもない量。いや、全然予定ない。お酒にいただいてます。美味しくいただいてます。綺麗な本当にすごい。いや、いいよ、そっくりなんですけど。へぇ、そばアレルギーなんだ。そうです、そばアレルギー。そう、だからこれ燃えてきた、汗かいてきた。熱いですね。普通つけ麺とかも冷えてくるじゃん、だんだん。でもさ、麺もあったかいからさ、冷めないですよね。確かそば食べることないのかな。確かに私も年越し食べないですか。年越しそばとか。年越し食べない。あ、本当に私もなんですよ。年越し何食べてます。なんか近所で、近所のラーメン屋さんが年越しラーメンとかやってたりするから。年越しラーメンって珍しいですよね。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。めちゃ暑くなってきた。ピートセット着てるから。私は今日外が雪だったから、そうそうそう、すごい厚着してきた。そう、私も。山口行ったことある。いや、ないです。あ、三宅さん近いですか。近い、近い。だから、小っちゃい頃、小学校の頃とか家族で旅行で。あ、そうか、そうか、行きましたね。よく行ってた。へぇ、前だ、先月、庄司さん、八重に山口行ってきて、大島まで行ったから、なんか大島の名物のみかん鍋。えー、何それ面白い。すごい、それも斬新だった。でも山口ってやっぱ美味しいものいっぱいあるんだなと思って。海鮮とか有名ですよね。聞かないと分かんないけど、多分山口は結構美味しいものがあるんです。ほんとに。ジョージさんにせっかく山口に住んでるから、もっと山口のもの紹介したらどうですかって思って、うん、スイーツばっかり紹介してないでって。スイーツ系 YouTuber ですね。そう、スイーツ YouTuber じゃないじゃないですかって言ったら、なんか、いや、スイーツしか伸びんのよって。時間につけるラー油とニンニクの方入れてもらって。美味しそう。わかりました、はい、ありがとうございます。ラー油とか合いそうだよね。絶対合いそう。ニンニクも合いそうですね。そばだけどさっぱりというよりはちょっとこってりと中間ぐらいだから。結構一個でもまあまあの量あるね。結構ボリュームある。ね、終わりました。美味しかった。ありがとうございます。ちっちゃいバージョン、ちっちゃいバージョン、はい。
めっちゃニンニク。あ、結構違います。ニンニク楽しみ。普通のも美味しいけど、はい、あ、やっぱニンニクを入れたらだいぶ。あ、本当。めちゃくちゃ合うね。めちゃくちゃ合う。なんかちょうどいい感じになりますね。うんうん、あんまりこってりしすぎず。結構時間経ってるじゃん。まだ湯気が出てる。あ、ね、本当に本当だ。全然熱々。うん。こういう薄い肉好きです。すごい。バラが好き。あ、当たり前。しゃぶしゃぶ食べ放題とか言っても、豚バラが食べれればいいかなっていう。そばにラー油を入れるのか。あ、お店。あ、ありますね。見たこと、一回食べたことあるかも。旦那さんが好きで。あ、そうなんですか。出前で撮ってたけど。いつもなんか肉そばにしてラー油を。あ、ラー油ね。入ってるやつ食べて。二つ頼んで、うん、これは明日食べるんだよって。ずっと食べてても飽きないですね。ね、なんか夏もさ、いろいろ味変えれながら。本当に。ごちそうさまでした。すごい美味しかったです。初めて食べたんですけど、普段食べたそばと全然違って、ね、ちょっとあっさりとこってるの中間みたいな。1人前から結構選べるんですよね。何人前って言えば量出てくれるみたいで、なんでぜひ、あの、まあ、1人でも大人数でもぜひいらしてみてください。他にも山口の郷土料理のお店なので、そういうのいっぱい食べれるので、ぜひ行かれてみてください。やけさんの方もで動画載ってると思うので、こちら概要欄からチェックしてみてください。はい、ということで、今日もありがとうございました。バイバイ。 A little different than all the rest. I'm quite old fashioned, wear a hat, sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking